ようございます。山形県知事の吉村美恵子でございます。山形新幹線翼の開業20周年誠におめでとうございます。またこれまで山形新幹線の開業や新城延伸の実現に大なるご尽力を賜りました東日本 JR 様をはじめ多くの関係者の皆様方に深く感謝を申し上げます。本当にありがとうございます。平成4年7月に開業した山形新幹線ですが、この新幹線で山形県本県に本格的な高速交通時代が到来したわけでございます。産業経済そして観光交流が大きく発展することになりました。また山形を関した新幹線でございましたので、本県の知名度アップにも大きく貢献してくれたというふうに思っております。2年後には山形 DC が開催されますので、それを目指してですね、また多くのお客様にいらしていただけるように関係各位と力を合わせて準備を進めていきたいというふうに思っているところでございます。お済みになりますが、皆様方のますますのご健勝とご活躍を心から記念申し上げまして、お祝いの言葉とさせていただきます。誠におめでとうございます。